皆さん、こんにちは。続きを始める前に現在状況で考えていることを少し。気になるのは、独立保障がいつ破棄されるかってことでしょうか。後ろ盾がなくなると、鶏やカマリアンが、攻めてくる可能性が高くなるのは間違いないです。あと、宿敵に関してですが、ブリヌスとカマリアンの二国が鶏と宿敵関係になっています。この機に乗じてサナダ帝国も鶏に宿敵宣言をすることは考えられます。宿敵宣言をすると相手の態度が100下がる代わりに、こちらの影響力収入が増えます。軍事独裁制ではその収入も少しプラスされるので、積極的に宿敵宣言はしていきたいところ。さらにこの状況であれば、ブリヌスやカマリアンの態度を、相互宿敵ということで、大きく上げることができます。結びたいと思っている防衛協定も近くできるようになるかもしれない。鶏への宿敵宣言は一見、いいことずくめに見えますが、態度マイナス100が大きい、攻められたくない隣接相手に対しての宿敵宣言は、すごく危険な印象。宣言後すぐに攻められるという経験を何回かしているので、今は怖くて到底できない状態です。ということで、進めていきましょう。半年が経過して、物理学、エネルギー関係の研究が完了。赤色レーザーの研究に入りました。初期でちゃんと設定していれば、これが必要ありませんでした。さらに2年弱の時が流れ、赤色レーザーの研究が完了。ようやくレーザーを手に入れました。センサーはもう研究しない方向。戦争後、分析でレーザー系統ランク5のガンマ線レーザーを手に入れることがあるので、その系統の研究を進める意味がなくなる時もありますが、ランク2の生殖レーザーの研究を進めました。そして、コルベットの艦船設計、赤色レーザーを装備、ミニスロットの戦術コンピューターとスラスターに関してはレベルが上がれば装備させる予定。コルベットは、1.1 の時と比べて、すぐ落とされるようになって、弱くなりましたね。どうすればいいのかというと、さらに多くのコルベットを用意するだけなのです。そして、開始から25年と10ヶ月が経過したところ、もう独立保証は当てにならなくて怖い。いつ破棄されて、はしごを外されるかわからない。ついに艦隊戦力を上げることにしました。貧弱ながら少しでも抑止力が欲しいので、許容量いっぱいまでコルベットを持とう。問題は維持費がかかるのでエネルギーと鉱物の収入が減ってしまうこと。状況が良ければ、ずっと今の戦力のままで鉱物を貯めて、貯蔵いっぱいの状態で戦力を増やしていきたかったのですが、本当に怖い状況なので慎重にやることにしました。宣戦布告をされてからじゃ、もう遅いんです。そこから1年と少しが経過して、そろそろ許容量がいっぱいになる頃。鶏には勝てないけど、ブリヌスとカマリアンはどうか、確認をしています。許容量差は同等で戦力差は優越されています。ちょっと、どうだろう、かなり無理してどうかって感じでしょうか。何にせよ、非常に厳しい状況っぽい。この2国との戦争もかなり怖い。攻めるところがないと自利品になってしまう。だけど、これはもうこの2国に行くしかないと考えています。ブリヌスとは不可侵を結んでいますが、カマリアンに攻めることはできる。そこに防衛協定を結んでいるブリヌスが参戦してくる感じになるはず。ここからエネルギー、鉱物を貯めて、一気に艦船を作ろう。その戦力を維持しつつ戦争に勝つ。その戦力は大きな抑止力になるので、その間、さすがに鶏は手を出せまい。問題はエネルギーが持つかどうか。まあ、それしかない、やるぞ。半年ほど経過して、鶏の観察、許容量が優越されている状況というのが苦しいです。ここを攻めて同等にさえすれば、いい勝負にできる可能性があります。あくまで可能性の話なんですが、5つの惑星で内政を進めています。これくらいになってくると、内政で建設費用を使いながらも、エネルギー、鉱物は溜まっていきます。もし独立保証を破棄されたら、その建設すら止めて貯蔵優先になるかも。あと、
さらに惑星を増やすのはどうかという話ですが、新しく惑星を作れば、入植費用と内製費用がかかり、その費用を回収してプラスに転じるまで時間がかかります。その費用で何十隻ものコルベットを作れるということを考えると、戦いが近くなってきているこの状況ではどうなのか、どっちがいいのかわからないのですが、私は増やしませんでした。物理学、生殖レーザーの研究が完了。次は、研究施設を強化できる研究を選択しました。緊張状態が続いています。鶏の勢力がこちらに食い込んできて、施設ごと領域を奪われたりしています。2年半ほど経過して、宇宙港レベル3、研究施設の強化をしてくれる研究が完了。物理学では、研究速度を上げてくれる研究を。工学では、爆発ダメージを上げてくれる資源の発見ができる研究を選択。爆発兵器を使う予定はないけど、資源は貿易で使えます。8ヶ月が経過して、国境範囲が研究で 20% 広がりました。影響力を増やしてくれる研究がようやく選択に出てきました。感染設計、レーザーをランク2の生殖レーザーにしておきましょう。レーザーの特徴は命中が高く、装甲に強く、シールドに弱いという傾向。全シリーズで使った魚雷は、命中 100% で攻撃力が高く、シールドに滅法強い。今回も表記ではそうなっており、軍事力の数字もぐんと上がります。だけど、弱いです。戦闘を見てると、どうも弾速が遅く、撃ち落とされているようです。どれだけ火力が高くても、敵から見ると、当たらなければどうってことはないという感じでしょうか。同じ爆発兵器のミサイルもそうですが、撃ち落とされるみたいです。ただ、後半になるとミサイル自体が高い回避を持つミサイルが出てきます。それは、使ったことはないのですが、すごく強いのではないかと思っています。この感染設計で戦いになるかも。第一艦隊のアップグレード指示を出しました。開始から35年が経過しています。15個の惑星を持っている鶏。もうね、怖くて仕方がない。国境が隣接してると、国境紛争が絶えず起こっているようで、態度のマイナスがじわじわと増えていっています。このマイナスの大きさ、そして軍事力の差、それと防衛協定や独立保障での援軍の軍事力、おそらくですが、それらを加味して、AI は攻める攻めないを決めているような感じ。資源発見の研究完了。宇宙港レベル4の研究が来てます。現在の宇宙軍許容量は50。各港で宇宙港がレベル3になりました。許容量が12増えました。また、いっぱいになるまでコルベットを増やしておきます。物理学、欲しい選択がなかったので連携防御を選んでそれが完成。何に効果があるのかわかっません。次は、戦闘コンピューターの研究が来ています。内政関係がなかったので選択しました。デブリで分析できるものは欲しい選択がない時にするくらいです。この時、2237年5月、真田帝国、大元帥の真田昌幸は、総合クラバドクス派遣国の脅威を機敏に感じ取り、許容量を超える宇宙軍を編成することを決意。それを抑止力とし、カマリアン合同国への侵攻を画策する。そして、3年が経過した2240年5月を迎えることとなる。はい、いきなりモノローグを流して、ちょっと雰囲気を出してみましたが、この3年間、録画忘れをしてしまいました。鉄人だけに、これには本当に気をつけないとですね、申し訳ありません。それで、状況はと言いますと、艦隊戦力を増やしたので、許容量を大きく超えて赤字になっています。鶏から外交交渉が来てますね。これを説明する前に、この3年の間に、外交上の大きな動きがあったことをお伝えします。ここから半年くらい前の話ですが、ブリヌスが独立保証を破棄してきました。大事な局面を残せなかったのは残念すぎますね。
真田帝国はブリヌスとの不可侵があるだけで危険な状態になっています。そしてこの鶏からの交渉。ちょっと内容が英語のわからない表記になっていますね。私は3種類の日本語系のモッドを入れています。バージョンアップがよく行われるので大変だと思うのですが、翻訳を有志の方たちが頑張ってくれていて、すごく楽しめています。ありがとうございます。これは翻訳漏れとかではなく、モッドが競合してちゃんと表記されてないとかなのかな。同じような状況で日本語を見た記憶があるようなないようなという感じです。それで、これは何の交渉かというと、従属せよとか、保護国になれとか、そんな感じの勧告ですね。そして、これを拒否した場合どうなるかというと、責められるんです。皆の衆、えらいことになった。宿敵をしないとか抑止力とか、いろいろやってきましたが、結局、責められるんじゃん。戦力は鶏が優越状態なので、こちらの倍以上の戦力があると思われます。それじゃあ、従属するの?って話ですが、従属してるようでは先がないので、当然戦います。1.1 の時と違って AI は、艦隊をまとめて運用してくることが多いです。強くなってますね。まともに艦隊をぶつけても勝てないです。ただ、敵が艦隊を分けてくることはあります。それは、艦隊を分けた戦力でも、こちらの艦隊を港もろとも倒せると判断したとき、そういうとき、相手は2つに分けてくることが多いんです。もう、それに期待するしかない。鶏と戦って勝つとすれば、その状態で括弧撃破しか道はない。すべては鶏の動き次第といううんぷてんぷの戦いになるでしょう。拒否してもスルーしても同じくらいのタイミングで攻めてくるので、拒否しておきました。過去、この状況で攻められたことが数度あるってだけなので、もしかして攻められないこともあるのではないだろうか。そんなことを考えつつ、時を進めています。コルベットは全港で生産中。そろそろかな、拒否から3ヶ月が経過しました。やっぱり来たか、カマリアンの情報を見ようとしたところで来てしまった。鶏が真田帝国に対し宣戦布告。鶏の戦争目標は従属せよという内容。負けたとしても惑星を取られるわけではない。そうなったとしても終わりじゃない。まだ、終わりじゃないんです。鶏との国力差は優越になりましたが、戦力、許容量とも優越状態。それにしても、この緊張感、半端ないです。織田信長の桶狭間になるか、徳川家康の味方が腹になるか、どちらにせよ、この銀河における歴史的な一戦になることでしょう。ということで、続きは次回です。では、またねー。